男の元に入ってくるニュースは次第に凄惨なものになっていった。それでも男はモニタリングを続ける。その目は真っ赤になり、クマは墨を塗ったように変色していた。こっちは切って、こっちは走らせる。ボラティリティはどうなって？あ、男の短い悲鳴とともに、モニターに映された画面が一斉に停止した。ネットが切れた。まさか。どう手を尽くそうと、回線は復帰しない。直接確認しに行くしかないのか。悩んだ末に、男は三度外へと足を踏み出した。証券会社に行けば確認できる。まとめて消えろ。まだ市場は開いているんだ。こんなことで金を失うわけにはいかない。金の前では全てが無力。金だ。金だけが僕を人間でいさせてくれる。金だけが僕が生きる理由。金だけが、金だけが、金だけが。巻き込まれないように。無事フィックスしたようだ。お金はあっても寂しいのは嫌だな。病院のベッドに横たわった少女は、そうつぶやいた。あれは、誰だ？
金の前では全てが無力。お見舞いありがとう。痩せ細った白い手が頭を撫でる。病室の外の廊下では父親が医者と話している。何もできないまま生きるのはつらい。自分より少し年上の少女がつぶやく。そうだねと同意する僕の横で、父親は顔を歪ませている。金さえあれば延命処置ができるのに。その間に提供者が見つかるかもしれないのに。病院から家に戻るといつもそう言って父親が泣く。
金さえあれば、金さえあれば、お姉ちゃんは助かった。そうだ、姉は我が家のお姫様。父にとっても自分にとっても、そんな姉が苦しむのが嫌だった。父と僕は同じ気持ちだった。僕も父も一日も早く姉を病から解放してあげたかった。だから姉が亡くなった時、僕は嬉しくて笑ったんだ。
歩きながら、男はカフェイン錠剤を規定量以上に口に含み、エナジードリンクで流し込んだ。眠るな。眠ったら動向がわからなくなる。今この瞬間にも、金は動いている。ブツブツとつぶやきながら、男は無遊描写のように騒がしい街を歩いていく。眠るな。眠ったら。昔のことを夢に見る。自分を排除した学友たち。自分を能なしとあざけり遠ざけた同僚。痩せ細った白い体。苦痛に歪んだ姉の顔。泣きながら自分をぶった父の顔。金があれば解決できるんだ。金がなければ生きられない。金がなければ意味がない。金、金、金。証券会社の電光掲示板にはその日の株価が表示されていた。他を切って男が購入した株はわずか1日で多くの稼ぎを叩き出している。各所で爆発や暴動や略奪が起き、道端に死体が横たわり、怒号と悲鳴と泣き声が響き渡る中で、男は心から笑った。これでお姉ちゃんが助かる。お父さんも喜ぶ。そうだろ？あ、ん？いや、お姉ちゃんはとっくに死んで、お父さんは蒸発していたな、と思い至った瞬間、カフェインの過剰摂取により、男の脳の中で血管が切れる。同時に電光掲示板の数字も消えた。